ネタウン中央です。バネタウン中央です。まもなく写真館前まで先の到着、電車羽田空港行きです。いたしますと、京成高砂青本、おし上げ先、ドイツ線京急行線方面お急ぎのお客様、アクセス特急羽田空港行きお乗り換えです。アクセス特急は次の千葉県タウン中央、または新川越でお乗り換えです。岩根タウン中央です。お出口は右側。岩根タウン中央です。